こんにちは、助産院バブバブ助産師の久子です。はい、今日は赤ちゃんの基本的な抱っこの仕方についてレクチャーしたいと思います。頑張らんでええよ、適当でええよ。はい、今日はモデルとしてはるきくんです。もうすぐ2ヶ月のベイビーです。協力してくれます。はい、お願いします。はい、まずね、はるきくんまだ、生後今1ヶ月なので首は座っていません。だけどもうすぐ2ヶ月だからだいぶ手足も元気にバタバタするようになってますね。さあ、この赤ちゃんをどのように抱っこするのか、初めて赤ちゃん産んで入って赤ちゃんこう置かれた時に抱っこして、ま、お母さんって言われてもどうしたらいいのってなりますよね。はい、まあ慣れてきたらもうあんまり深く考えずパパパッとできるようにはなるんですけど、今日は初めて出産されたママたちのために一つずつ丁寧にね、いきたいと思います。まず首が座っていませんので、頭にまず手を入れます。このね、頭に両手こう入れて、ここ支えて、で腕入れます。で起きます。でこうホールドして、よくされるのが皆さんこっちからこう持ち上げる、こう持ち上げるパターンがあるんですけど、これね、股関節がギュッこう潰れてしまうっていうのかな、足がまっすぐになってしまう、これは股関節脱臼のリスクになるので、できればこの状態からこの手はこのお尻の間に、お股の間に入れて、こうでもいいんですけど、こうこれで掴んじゃう、これで掴んじゃうと安定するんで、これでもいいんですけど、間から入れてギュッて、もう肘までしっかりとこう、こっちももうこうとかじゃなくて、ここまでギュッと入れてしまって、こっちもこの肘のところまでギュッと入れてしまって、もうこの状態、これだともう安定します、持ち上げるとき。これが基本的な赤ちゃんの抱き方かと思います。で、置くときも頭から置かないようにして、お尻から置いて、でこっち外して頭支えて、こっちの腕抜いて置く。いきますよ、もう一回いきますよ。はい、頭支える、腕中入れる、はい、お股の間から腕しっかり肘まで入れる、持ち上げる、お尻から置く、抜く、頭支える、腕抜く、両手で頭押さえる、お尻置く、片手抜く、頭支えて、こっちの腕も抜く、頭支えて頭下ろす、よいしょ、 OK。次、縦抱きいきますね。まず横抱きの基本と同じように手入れて、こうでもいいんですけど、この時はこの手のひらで、耳の下を支えます。これで C ホールド、この C の字でこう頭ホールドしちゃいます。お股にもこの C ホールドでこう入れます。これで持ち上げて、怖かったらもう自分から言ってもいいかなと思うんですけど、これでよいしょー、縦にしてあげる。で、ちょっとこうこういう感じで、この手外さずにこれ外して、よいしょ、こんな感じ。はい、で縦の時はもう置く時このままこうやって同じようにこうお尻置いて、手抜いて、で頭支えて下ろすっていいのかなと思いますね。はい、で縦抱きにする時も足をこうギュッと潰してしまわずに、こうお尻のところを、ね、持ってもらうようにする、もしくはここに手を入れてもらって、こう自由に足が動くような状態、股関節脱臼を防ぐためにね、してあげます。で首が座ってなくても赤ちゃんで本当に縦抱き好みます。これはやっぱこうお腹がね、お腹とお腹がくっついてる姿勢っていうのがすごく安心するので、お腹の中にいた時にこうやって自分でピョクってちっちゃくなってお腹の中に入ってたから、この内臓がたくさんあるお腹のところが何にも触れてない状態ってすごく不安になるね。横だけっていうのは、よいしょ。マシュマロで肌と心に優しさを。何もないでしょ、不安なんですよね。よりも縦にしてあげた方が赤ちゃんは安定しますので、首さえ支えてあげたら縦全然大丈夫やしね。ぜひね、縦だけっていうのをね、練習していってもらうと
いいのかなと思います。で今時は新生児から使える縦抱きできる抱っこ紐とかもねすごい充実してますので、そういうものもねどんどん外に出かける時だけじゃなくて家の中でも駆使しながら縦抱きをね練習していってもらうといいかな。よくあるのがね3ヶ月検診の時にやっぱ第一子ですごい不安でもう首だいぶしっかりしてるのにまだ3ヶ月の赤ちゃんをこうやって抱っこしてる人がいて、これだと赤ちゃんは首しっかりしてこないんですよね。でこれで、ね、3人目のお母さんとかになってきたらねこんな感じで上の子こうやって下にえ、まあ、ちょっと首グランってなってるけどぐらいの感じで結構乱雑にこう赤ちゃんをこう扱って下の子へへへへとかこうやってねやってたりするんですね。で見てたらちょっと大丈夫かなって不安に思ったりもするんですけど、赤ちゃんたちそれぐらい少しこう乱雑なぐらい縦だけしっかりしてあげた方が3ヶ月検診の時の首の座りが全然やっぱ違ってきます。で首の座りゆっくりの場合3ヶ月検診必ずドクターにもっと縦抱きしてあげてくださいって指導が入りますね。そんなビビってこんな肩に力入ってくるもっと力抜いて縦で、はい、で少しこう支えといてあげてでちょっとグラッとだったらグッて支えるぐらいのいつでもこう助けれるよぐらいのね感じで縦にしてあげるっていうのが一番いいかな。泣き止ませる時のコツなんですけど赤ちゃんを縦にしてねスクワット縦揺れが入った時って赤ちゃんたち静かになるんですよ。大体ほらなんかうっとりしてる。これなんでかっていうと輸送本能っていうのがあるんですよね。哺乳類にはこの哺乳類ライオンとかトラとか犬とか猫もそうなんだけど哺乳類のお母さんたち四つ足のね動物たちっていうのは赤ちゃんを運ぶ時に首のところをくわえて運びます。その時に赤ちゃんたちはここくわえられてこうやってでお母さん動くから縦のこの揺れになるんですよね。でこの揺れが入った時にそこで赤ちゃんが暴れて落ちちゃったりとかしたら敵に食われるでしょ。危ないじゃないですか。なので哺乳類はこの縦の揺れが入った時っていうのは基本チンって静かになるという特性があるんですね。産後のママたちの筋力の回復のためにも、はい、パパの筋トレのためにも赤ちゃんが泣き止むためにもこの縦抱きを駆使してこの縦のちょっとスクワット入れてあげるといいかと思います。でもこれねあまり激しくガーってやったりとかするとこれまた揺さぶられっこ症候群ってね脳の血管がポチっていって大変なことになったら困りますので、まあ、そんな長いことできひんと思いますが体力もないからママたちも、もうある程度でしんどってね休むことにはなるからそんなね揺さぶられっこ症候群にならないと思いますけども縦抱きっていうのをねどんどん練習していってもらうといいかなと思います。もうね、そうですね。かわいい。はい、じゃあもう一回起きますよ。はい、置いて、寝かせて、体ごと置いて、で、そっと置いて、ちょっと体、この、お腹が何かに触れてると赤ちゃんって安心するから、ちょっとこうギュッと押し付けた状態で、こうやって手でこう押さえながら、ゆっくりこうやって外してもらうと、比較的いきなりこのお腹がパッてこう何もない状態やったらうわーってなって泣いちゃうので最後までこう押さえながら圧迫しながらでこうやってやると比較的スッと寝てくれたりっていう技もあったりします。はい、ということで今日ははるきくんを協力してもらってね、はい、赤ちゃんの抱っこの仕方をやってみました。のんびりやってみてください。深く考えずに本能で直感でやってみるのが一番いいかなと思います。はい、12人産んだ助産師久子の子育てチャンネル、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。マシュマロポメロはあなたと、そしてあなたの大切な人の健やかな笑顔、そして豊かな人生の追い風となること、一途な思いを込めて作りました。私がこだわって作った商品の購入は概要欄またはこちらのリンクからどうぞ。